このバランスボールのバランスボールのサイズはこれが一番いいですか？そうですね、一応僕は僕はセミプロバランスボーラーなんですセミプロ。セミプロ。僕はセミプロでいたいんです一番事件性があるのが65っていう。事件性が。セミプロの中では一応業界用語で、はい。開けてもらっていいですか？慣れてないです、開けるの。開けるな。膨らます専門ですよね、やっぱね。開けるの慣れてないです。乗るのは慣れてるけど。専門用語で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 これダメなんですよ、これ。これダメなんですか？膨らまないやつですか、これ。これがダメってことなんです、これ自身が。そう、なるほど。それで膨らますタイプはもうダメ。さすが詳しいですね。あれは右踏みっていうはい。右足で右踏み踏み。技があるんですよ。技の説明。いや、ダメだな、これ。ダメだなって結構。この青もダメですか？いや、じゃなくて空気入れが空気入れ。足踏むやつになってて、他のものにこうね、目移りしやすい僕性格なんで。これ何ですか、これ。あれなんですかね、空気入れあそこにあるの。実は空気入れが欲しかっただけなんです。